今で3万5千人ぐらい。3万5千人もいる、はい、バスケに関わるこの3つの場所からお金が入ってきて、まあ、好きなことで生きることが今できてます。バスケットで生きるっていうのをバスケだけじゃない視点でも、うん、もう捉えてるんです。スポーツ界のスクールのコーチ業っていうのはすごく稼げないんですよね。バスケットで生きていくには、今バスケ、古川俊です。部活で一人筋トレめっちゃ好きなやつ絶対いる。よろしくお願いします。コニーです。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。はい、今日は、はいはい、僕のチャンネルで初めてのなんと YouTuber の方のコラボ知ってますかね。コニーです。コニーさんです。はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、じゃあ普段僕のチャンネル見てる方で分かんない方もいると思うんで、そうですね、最初に自己紹介を、はい、お願いします。バスケ YouTuber のコニーと申します。よろしくお願いします。今現在年齢はね23歳で、好きな動物は子犬でね、好きな食べ物はキムチ鍋です。どうぞよろしく。大丈夫ですか、あの視聴者さん切れないですかね。僕あのふざけるのが本当多いんで。いや、もうふざけてもらって。ただね、ちょっとね今日はねこういう風なふざけてる部分もあれば、実は真面目なところ、はい、深い考え方もあるよっていうところをちょっとお伝えできればと思うので、そうですね、はい、ちょっとこの対談をいいものにしていこうと思います。はい、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回ね、なんでこうコミニさんとコラボすることになったかっていうと、はい、僕が、Vlog を基本的にいっぱい上げてるんですけど、そうです、チャンネルのコンセプトが、はいはい、サラリーマンがプロを目指すということで、うん、好きなことで生きていきたいなっていうところを一番重きに置いてて、でその中でも僕はバスケットが好きなんで、もうバスケットで生きていくにはっていうことで、うん、まあ、プロになるまでの過程をねこう皆さんに発信していきたいなと思ってたんですけど、でそんな中でバスケで生きるってこうやっぱプロだけじゃないなっていうのをすごく最近思うことがあって、確かに、はい、それこそでもねちょっと難しいですよね。そうなんですよね、まあ、全員が全員なれるわけではないんで、間違いない、やっぱり見てくれてる人の中でもバスケで行きたいけど別にプロになろうとは思ってないっていう人がすごいいっぱいいると思うから、うん、そういう人がどういう生き方をしてどうやってバスケットで生きていくかっていうのをフォーカスする企画というか、うん、こういろんな人にインタビューしていくっていう動画を今後ちょっと発信していきたいなと思ってるんで、はいはいはい、面白い、面白い、もうその第1人目1人目がコニーです。イエーイ。何も喋ってないけどまだ、はい、でもそこで、ね、ちょっと僕が思ったのが、はい、そのしゅんさんから DM が来たんですけど、なんで僕と、はい、まあ、1人目でコラボしようと思ったんですか。そこはそれが一個理由があって、はいはい、バスケットで生きるっていうのをバスケだけじゃない視点でも捉えてる人なんじゃないかなってすごく思ってて、うわ、バレたバレた。インスタとか見るとすごいリールでスキル動画とかめっちゃ拝見したんですけど、インスタ飛んでみたらなんかすごいバスケ以外の自分がどうやって生きるかっていうのをすごい考えてるんだろうなっていう投稿とかストーリーとかで、もう多分ものすごい勉強されてて、マジで本は週に5冊ですよね、読んでますね。めちゃくちゃなんか毎回ストーリーに本あげてるし、まあそういうところにすごいただのバスケだけやってる人じゃないなっていうすごく感じたんで、いや嬉しいですね。ちょっと今日、今回僕の方からあの DM を送らせていただいて、はい、ありがとうございます。いやいや、急に来て、はい、いや、そうですね、急に来て急に決めたんでね、はい、いや大事ですね、そのね、行動力がね。なんで、はい、であのコニーさん YouTube をはいやってて、はい、今で3万5000人ぐらい、3万5000人もいる、はい、最近またちょっと伸び始めて、いやもう8000人の僕がね、コラボしてあげて、いや全然僕が欲しいんですけど、ありがとうございます、本当に、はい、はい、で、まあそういったところもね、こうどうやって発信していって今まで至ったのかとか、うん、コニーさんって YouTube やってるけど、はい、何で生きてる人なんですか。あー、なるほど、確かに確かに、いきなり僕はもうポンってあの YouTube の動画が出てきて、はい、気がついたらもうわーって言ってた人なんで、そうですね、本当伸びは一瞬ですね、一気に、そういうところもしながら、なんか参考になるような内容、うん、まあ、これ見たらバスケで生きれますよっていう、うん、そうですね、じゃあ本当に最後まで動画見てもらったら生きる力が、あなたもバスケットで生きる方法を見出せるようにビジネス系になってコニーさんがしてくれるんで、はい、任せてください。僕はできないんですけど、はい、コニーさんがしてくれるんで、いやもう最後まで見てください、はい、ぜひお願いします。はい、お願いします。じゃあもうコニーさんの、はい、誰だって人物について、まず僕について、ちょっとまず僕も知らないんで、なんせあって10分なんで、そこちょっと聞いていきたいなと思ってます。はい、はい、ありがとうございます、はい、じゃあまず噛み合ってる、いや、どうぞ。まずね、まあ、バスケで生きていくっていうテーマがこのシリーズで、うん、まあ、僕は何で生きてるのかっていうと、
まあ、やっぱ主軸はバスケットです。でその中でもスクールコーチ、まあ、子供たち、園児さんから中学生までを対象としたスクールを毎日やっていて、まあ、一応そこで生計を、立てているのが一つと、あとは指導の中で学んだスキルを YouTube に、僕のチャンネルで発信してるんですけど、そこの広告収入、あともう一つが、僕自身アパレルブランドをやっていて、そこの収入で、バスケに関わるこの3つの場所からお金が入ってきて、まあ、好きなことで生きることが今できてます。素晴らしいですね。いえいえ、全然全然。じゃあもうスクールと、はい、この YouTube と、はい、でアパレルは、あ、これです。これブレイクアップって言うんですけど、何笑ってるんですか。チャッチーな、もうあからさまがちょっと宣伝しちゃった。確かに今のすごい台本台本でめっちゃいいタイミングじゃないですか。本当ですか。じゃあその3つの今は、そうですね、軸で、はい、お金を稼ぐ。それって、まあ、メインって言ったらあれなのかもしれないですけど、はい、まあ、全部メインなのかもしれないですけど、はいはいはい、どこからこうスタートしていったんですか。あ、最初はね、うん、まず僕バスケあんま好きじゃなかったんですよ。バスケが好きじゃない。あ、全然好きじゃなくて、この対談終わりっすね。好きじゃないなかったんですけど、僕がね専門学生の時に、はい、まあ、スポーツ の, 専門行ってたんですけど、たまたまインターンで幼稚園児のことを一緒に遠足行くっていう実習があったんですよ、はい、でその時に初めて子供たちと出会って、はい、その子供たち本当1日で成長度合い半端ないですよ。そして喜怒哀楽がすごいですよ。痛かったら泣くし、でも楽しかったら一瞬で喜ぶし、もうなんかそういう自由に生きてる姿がすごい羨ましくて、はい、そこから子供たちと関わろうと。で子供たちと関わるために自分は何ができるってなると、今までバスケットで培ってきたスキルとか考え方を伝えようということで、バスケのスクールコーチになったのがまず、まあ、この世界に入ったきっかけですね。じゃあバスケきっかけっていうよりは、まあ、子供っていうか子供と、そう、まあそうですね、なんか好きに行きたかったんですよね。でも学生の頃本当何をしたらいいのか分からなくて、もうな、何にも熱中できなくなる、だからずっともと何かを求めてたんですけど、それがたまたま子供たちに会った時に、こっちが勉強する機会になって、まあ、こういう道に入ったっていうのが一応きっかけっすよ、ね。で YouTube を始めたきっかけって何ですか。その YouTube って結構始めるハードル高いじゃないですか。そうですね。始めた時めっちゃビビりながら、まあ、01がね、一番難しい、難しいなと思って見ながらやってたんですけど、僕本当自分の考え方天才だと思ってるんですよ。天才でもう価値あると思ってるんですよ自分に。あ、そうです、自分に、はい、でもっと発信したいなっていうのがあったんですけど、まずこのスクール業、スポーツ界のスクール業、コーチ業っていうのはすごく稼げないんですよ。まあ、でもそんなイメージは全然稼げないです。でもいい指導はしたいんですよね、うん、じゃあいい指導するには勉強とか、あとはどこかに行って何々先生に会って指導を勉強しに行くとか、うん、まあ、時間とお金が必要なんですよ、はい、でも それをするための時間とお金がスクールでは生まれない、うん、スクールコーチでもまず稼ぐことができないので、うん、YouTube を始めて、うん、そこで生まれたお金を自分の勉強に当てようって思ったのがきっかけなんですね、YouTube は。なるほど。そうなんですよ。だからね、お金をもらえないと、稼げないと勉強できないんで、まず生きれないじゃないですか、お金がないと、ね、はい、生きれないのに勉強する余裕もないんですよ。なんでまずは YouTube で有名になって、そういうな広告収入を得て余裕が出てから、もっと自分の指導を磨こうと思ったのが、まあ、きっかけです、ね。じゃあもう本当にじゃあこうスクールで自分がやりたいことをやるために、うん、YouTube を始めたっていう。そうですね、メインきっかけ、はいはい。他にも彼女と早く結婚したくて収入を増やすとか単純に人気者になりたかったとかあるんですけど、はい、一番はそうです。一番はその超真面目な勉強とか、勉強のために自分の時間やお金を作るために。あ、そうです、そうです。それほど。実際どうだったんですか、初めて見て。あ、初めですか。初めはねめちゃくちゃ楽しかったんですけど、はい、やっぱ僕らが思う YouTuber、 それこそヒカキンさんとかはじめ社長とか、うん、とは本当天と地の差で、やっぱそこはビビりましたね。やっぱ数字ってもう嘘ないじゃないですか。ないですね。もう100再生は100やし、それ以上でもそれ以下でもないし、はい、周りが認めてないとかじゃなくて、お前の価値は100やみたいな
が如実に現れっていうのがやっぱ厳しかったですし、まあ、逆に今燃えましたね。確かに、うん、でも数字でパッて出ますもんね。いや本当に本当に、そこは残酷だったりもするけど、まあ、でもそれが自分がこう価値を提供できればできるほど、そうです、ね、確実にもう数字が積み上がっていくっていうのはありますもんね、はい。だからバズってからはやっぱ楽しかったです。あ、ちゃんと認めてくれるようになったっていうか、世の中が。そうですね、バズったっていうのが多分あれですよね。あ、はい、女子が、女子でも ここら辺に出してほしいんですか。ちょっと僕こういうの出したことないんで分かんないですけど、サムネを出してほしい。サムネだけボンって、サムネだけ出してもらえたら分かるんですけど、はい、それが本当に今まで動画を出しても多くて500再生だったのが、うん、1日で8000回再生とか言っても、もうなんか今日本一俺有名ちゃうとか思いましたね。外歩いてて、おやばいやばい、声かけられるんちゃうとかめっちゃ思ってましたね。実際声かけられる増えましたね。ああ、でもそれは増えましたよね。やっぱ公園、あのストリートコート行くとやっぱ絶対に声はかけられるようになりました。嬉しい。いやもう今はね、それが3万5000人ぐらいまで、はい、順調に増えて、すごいっすね。いやー嬉しいです。やっぱまずは10万人をちょっと目指したいですね。はい、じゃあ YouTube を今もう始められて3万5000人まで行って、はい、で今その3軸で生きてると思うんですけど、まあ、最後にちょっと見てくださってる人に、はい、バスケットで生きていくための、まあ、コニーさんなりの方法っていうのを、なんかアドバイスじゃないですけど、わあ、これ YouTube 流すんですか。流します。無料で、うわあ、有料のコンテンツしか、幸せですね。もうめっちゃ嫌われそう、この動画のコメント欄で。いやでも本当、僕もそこはちょっとどういう考えでしてんのかな、はい、されてるのかなっていうのはすごく気になるんで、はい、バスケットで生きていくには今バスケット以外を頑張った方が、まあ、僕のこの人生から言うと、あの食べてはいきますね。マクド、皆さんマクド食べますよね。でハンバーガー買ったらポテトを買うじゃないですか。であとジュースかナゲット買うじゃないですか。であれハンバーガーだけ買ってもマクドはあの赤字なんですよ。利益出ないですよ。でもポテトとジュース、この2つであの利益が出てるんですよ。なるほど。であと美容師、皆さん髪切ると思うんですけど、はい、やっぱ美容師ってそのいつまでも髪切る練習してるんですよ。だからその本当一般人じゃ分からないところを練習するんじゃなくて、やっぱりそれよりも自分の持ってるものを広げる力、マーケティングっていうんですけど、好きなもので生きていくためには絶対大事です。やっぱり広める力。昔はオークションマーケティングって言われて、やっぱお金がある企業とか会社が CM とかバンって出せたんですけど、今もみんなアカウントあるじゃないですか。やっぱそれがもう CM になったり、やっぱいろんな情報発信できるんで、やっぱ誰でもその自分が持ってるものを使って勝てる時代になってきたので、やっぱりまず自分で検索して、YouTube の始め方とか、あとインスタの攻略の仕方とか、僕もゼロからそれを学んで自分で今フォロワーを増やせるようになったんで、ぜひそういう好きなことで生きていくには、好きなことじゃないところをやっぱ頑張る方が大事です。やっぱりしゅんさんもね、バスケの練習めっちゃ頑張るとかもう当たり前じゃないですか。正直言うと当たり前です。当たり前じゃないですか。でプロとかやっぱどの分野もそうなんですよ。ラーメン屋さんの店長さんってめっちゃラーメン好きじゃないですか。でもそのラーメンにどんだけ詳しくても、その熱意を周りの人が知らないとやっぱり価値がないものになっちゃうんで、やっぱ自分を発信するということをやっぱ頑張ってほしいですね。まあ、その自分が、まあ、バスケット好きで、はい、それで生きていきたいと思ったら、はい、バスケ上手くなるっていうのはもう当たり前のことだけど、あ、そうですね。じゃあその上手くなったバスケを誰にどうやって届けるのかっていうのがやほえだスクール生、はい、あ、いや、もっとスクール生、もっとスクール生、びっくりした。そんなことがあるんだ。僕もビビりました。これどこまで行きました。ちょっとお話もらって、そうバスケで行きたいならバスケ以外のそれをもう誰にどうやって伝えるかっていう、でそれをどんだけ多くの人に伝えるかっていうが大事っていう、そうですね。でそれが、まあ、コニーさんにとっては YouTube、はい、だったみたいな感じで、はい、認識であってますか。あ、ってます、あってます、あってます。まあまあうまくやっぱね、 Google がやってるんですよね、 YouTube って。 で、ね、はい、でも Google ってもう絶対頭いいんで、もう一般人は利用した方がいいです、絶対そういうの。もう Google さんにあとは任せると。そうっすね。 Google さん、あの YouTube 君はあの24時間
ずっと動いてくれるんで、働いてくれるんで、そうです、ずっと働いてくれるんで、ぜひ活用してもらったらと思います。はい、じゃあ今日トニーさんのどうやって生きてきたかっていうのを聞いていったんですけど、はい、とはいえ聞いてる人、僕もそうなんですけど、うん、なんか継続していくとか、うん、それをこう実際行動に移していくとかってすごい難しいじゃないですか。確かに難しいですね。まあ、なんで筋トレとかもそういうことを思ってる人に、うん、もう最後にちょっとトニーさんとバシッと、うん、はい、バシッと伝えいただければ。はい、まあ、僕が好きな言葉で言うと、やっぱり悪い一日であっても悪い人生じゃないんですよ。なるほど。やっぱりカリーであってもシュートが外れる時もあると思うんですけど、明日どうなるか分からないじゃないですか。だから何か努力ができなくても明日からできるきっかけがあったり出会いがあったりするんで、やっぱり続けることが大事です。やっぱり行動した人が最後勝つんで、それを忘れずにやってほしいです。なるほど、ありがたい言葉。うわ、めっちゃかっこいい、ね、いやー、やばい、コメントあれだやろな、これ。すーごい、批判のコメントでしたね。いきんだよ。僕、本当、好きか嫌いめっちゃ分かれるんですよ。それも面白いです。しかも、人のチャンネルで。確かに。こんなボロクソ。大丈夫です、多分、優しい人が、はい。はい。好きな人は僕のね、チャンネルもぜひ、はい、覗いていってくれたらと思います。で、この後、コニーさんの方のチャンネルで、はい。僕とコラボの動画を上げさせていただくので、はい、よかったら、そっちも、ぜひね、見てください。はい。シュンさんがいつも見せてないね、スキルの面をちょっと僕のチャンネルの方で撮影しようと思うんで、はい、ぜひよかったらお願いします。お願いします。じゃあ今日は、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。いや、楽しいですね、対談。全然合ってないですね。面白い。何してんだろう。面白いですね。はい。はい。はい、ブレイクアップっていうアパレルで、これバイバイっていうのは、最初その相手によくやるじゃないですか。ストリートで、はい、こう相手を基準で抜いた後、お前なんか通じこえないよっていう意味が一応あるんですけど、本当の意味はこれはね、自分にさよならをするっていう意味で、はい、まあ、みんな弱い自分とか、まあ、なんか後悔してた自分、なんであの時あの選択ができなかったんだっていう自分がいると思うんですよ。そういう弱い自分からバイバイする、第二の人生の始まりっていう意味で、まあ、これをつけてやる。で、そのブレイクアップっていうのも決別っていう意味だから別れる、まあ、一応そういう別れるから。めちゃめちゃ深い意味やったんですよ。いや、めっちゃ深いんですよ、これ実は。子供はね、可愛いとか、あ、最初始まるんですよ、はい、最初僕のインスタとか覗いてくると、はい、そういう深い意味で発信してる。めちゃめちゃでも見てる人生まれ変わるみたいな、今の自分にバイバイして、あ、そうですね。ただ、はい、やっぱ考え方よりもまずこの服を買わないと多分始まらなくて、まず買ってください。最後で台無しっていう。